はいどうも、こんにちは。ザワと申します。ドラクリオと続きやっていきましょう。ということで、いやー前回でもう相当捜査がね、進みましたよね。はい、まあ、とりあえず、その犯人グループのまあ主犯格というか、まあ中心人物にこういそうな人物がね、まあミウのその、目撃情報と、あとはね、淡路さんからもらったデータをこう照らし合わせると、まあ未大事、清見でね、まあ間違いがないということで、まあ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 、あの製造元のね、あの家宅捜索行ったところ、あそこでまあ何かしら研究してたんだろうな、みたいな。まあそういうね、目処がついてきてると。で、もうね、あのモンタージュも作ったりとか、いう感じまで行ってるんですが、まあね、そこに蓮沢教授がどう関わってくるのかとかね、まだまだ、わからないところも多いんですけれども、まあ、それよりもですね、あの、リオさんの、読め力がですね、もう帰ってきたら、ね、みんなに対してこうね、ご飯作ってあげたりとか、お疲れ様でした、みたいな感じでこうね、もう母性溢れる、読め力。しかも、もう特にユート君に関してはね、もう服を着替えさせてあげたりみたいな、すげえなって感じなんですけどね、早く結婚してっていう感じではあるんですが、はい。どうなっていくのかというところで続き見ていきましょう。おはよう、リオ。おはようございます、ユートさん。もう少し寝ていなくて大丈夫ですか？ああ、大丈夫。あのまま変な格好で寝ていたらダメだったかもしれないが、リオがちゃんと寝かせてくれたからな。ありがとう。あ、起きていたんですか？ごめんなさい。勝手なことをしてしまって。いやいや、嬉しいよ、そんなの。何を言ってるんだ。感謝してるよ。おかげで上着もシワにならずに済んだ。それならよかったです。でも、シャツはシワになってしまっていますよね。うん、洗濯してアイロンをかけておきますから、ちゃんと出してくださいね。もう、二人で暮らした方がいいよ。もう。まあね、寮暮らしもいいけど。どっかね、住めるんだったら二人暮らし、どうですか？結婚して。いや、そこまでさせるのは。ちゃんと、出してくださいね。あ、熱っ。はい。カカア殿下になりそうだな。案外、こういう時のリオは手強いな。とはいえ、助かることは助かる。申し訳ない気持ちはあるが、任せてしまった方がリオの気も済むのだろう。おお。見える、うん、見えるぞ。見えるね。近い将来リオのお尻に敷かれまくるユートの姿が見えるぞ。もうあれなんだね、みんなはもう結婚することはもう疑ってないんだね。うん、はあ、僕にも見えるよ、うん、時の涙が。ラーにはいつでも会いに行けるんだから。あのぶっ込むのやめてもらっていいですか、ニコラさん。人の将来を勝手に見るな。さあ、夕ご飯にしましょう。エリナちゃん、ヤライ先輩とメラ先輩を起こしてきてもらえる？はーい。じゃあ、俺とニコラで配膳手伝うよ。僕もかい？まあ、構わないけど、蜂蜜を振りかけたような会話は勘弁してほしいね。甘々なね。なんかそういうのやめてくれよと。うるさい。いいから皿を出してくれ。大皿で真ん中に出して、各自取り分ける感じかな。そうですね。それでお願いします。それでは、大皿と取り分け皿と。ユートさん、こちら大皿に移すのを手伝ってもらえますか？了解。うちの学院は、普通の学校に比べれば、拘束時間はやや短いが、それでも風紀班の仕事をこなすのは、大変な、簡単なことではなかった。特にこうして大きな山が入ってしまうと、途端に日頃の生活に一切の余裕がなくなってしまう。まあな。リオというよく気がつく彼女がいるからこそやっていけてる側面も大きいだろう。だからこそ、リオに大きな負担をかけているという気負いも大きかった。まあそこはな、なんというか難しいところではあるよな。いくら忙しいとも、いくら余裕がなくとも、リオに対する感謝の気持ちだけは決して忘れないようにしなければ。うん、いい心がけ。はい、ユートさん、もういいですよ。まあ、ユートさんもいい旦那さんになりそうですね。お、あとは何かあるのか？いえ、特には。席について待っていてくださいね。まあ、忘れることはないか。どんなに疲れて帰ってきても、
この可愛い笑顔が見られるのだからもうその都度、まあ、感謝の言葉がというか、なんだろう、自然と出てきちゃいそうですね。だが、そんな考え方ができていたこと自体が余裕の表れだったのだと、俺は後になってから気がつくことになる。いや、ちょっと待って、そういうのやめようぜ。鑑識からの報告が上がってきた。おう。お前たち、雷管スロープというものを知ってるか？うん、知っておりますよ。今、それですげえ今、ねえ、ゆうとくん悩んじゃってるんですけれども。吸血鬼食い。吸血鬼を食らう伝説の吸血鬼だと聞いていますが。ああ、それだ。どうやらエルはその雷管スロープ研究と深く関わっているらしい。でしょうな。まあ、そうですね。どういうことでしょうか。詳しく教えてください。驚きが大きすぎたせいか、むしろ冷静にも思えるほどの落ち着いた言葉が口から出ていた。おう。だが、そんな言葉とは裏腹に、心臓は早金を打ち、体中の血管という血管がはち切れんばかりに血液をたぎらせていた。まあなあ。もうすげえ緊張してるだろうな、今。雷管スロープという存在は、伝説上のものではないようだ。少なくとも、この研究を行っていた者たちは、そう考えていた。データの欠落があるため、それがどのような経緯でもたらされたのかはわからないが、彼らは雷管スロープ因子と呼ぶものを扱っていたらしい。因子ね。大元の研究というのは、その雷管スロープ因子を利用して、人工的に雷管スロープを作り出そうということだったようだな。はあ。人工的に雷管スロープを作り出そう。はあ。ちょっと待って、ちょっと待って。なるほど。はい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 。なんか、ちょっとこう、見えてきたかもしれない。他のルートの情報とかを踏まえると。あ、でもどうなんだろう。違うかな。腎臓、雷管スロープ。正確なところはわからないが、押収した研究データには、それを目的としていたとしか考えられない記述が多く見られたらしい。ああ。だが、これは、御台寺清美自身の研究ではなかった。パス沢かな？じゃあ。どういうことですか？御台寺清美は、何らかの形でこの研究データを手に入れ、自らの手でこの研究を続行しようとした。何らかの形で。え？まあ、ハス沢がちょっと行方不明っていうね、話がありますけど。とはいえ、御台寺が手に入れられたのは研究データのみ。雷管スロープ因子そのものは彼女の元にはなかった。なるほど。そこで彼女は研究データをもとに雷管スロープ因子そのものを作ろうとしたらしい。ああ、なるほどね。アジトとなっていたあの研究室で主に行われていた実験はそれだろうというのが鑑識の見解だ。御台寺は雷管スロープ因子を作ることができたのでしょうか。それが本当に雷管スロープ因子なのかはわからないが、作り上げることはできたようだ。まあ、それに近しい何かをな。ただそれを投与された吸血鬼は、雷管スロープになることはなく、著しい興奮状態に陥っただけだった。まあそこら辺はね、ちょっとミュールートの方見ていただきたいんですが、まあね、どういう状態になるかっていうのはね。それが、エル。そうだ。もしかしたら、もともと研究で使われていたという雷管スロープ因子でも、同じことが起きたのかもしれないが、現状ではわからない。わかるのは、御台寺がこの雷管スロープ因子をドラッグとして売りさばいていたことと、その結果を観察していたらしいことだ。ドラッグとして資金稼ぎするだけではなく、人体実験をしていたということですか。いやー、そっか。なるほどね。まあ一石二鳥って感じだね。そうなるな。人体実験という意味では、その大元の研究というやつでも行われていたのでは。ああ、可能性が高い。こちらも非合法の研究だったとみて
調査を進めている。そうだね、その研究がどこで行われてたにかによってはゆうとくんに関わってくるからな。うん、そうなんですよね。 そこがちょっとどうなんだろうみたいな。未大寺清美が信奉する恩師であり、来館スロープ研究にも傾倒していた蓮沢正三郎が、うん、この2つの件の重要参考人となるのは間違いないだろう。ああ、間違いないだろうな、まずな。いやー、なんかいろいろつながってきましたね。なるほど、だから最後にやれって言ったのね。これ、他のルートを見てないと。あ、じゃあもう本当に確信ついてくるんだ。いろいろと。なるほどね。で、リオルートがもうグランドルートみたいな感じか、じゃあ。はあ、なんか、そういう感じがしてきましたね。じゃあ、とりあえず、行きましょうか。ユウト、大丈夫？大丈夫じゃないでしょう。まあ、少し混乱はしているが。偶然、来館スロープ絡みの事件が起こっただけじゃない。ユウトが気にする話ではないと思うわ。偶然、か。え？来館スロープに関連する事件がそんなに頻発するとは思えない。それぞれに関連がないとするならなおさら。それくらい来館スロープという存在そのものがタブー視されていることは分かっているつもりだ。じゃあユウトは今回の事件がユウト自身の能力とも関わりがあると考えているの？分からない。だったら。だが関係しないと考える方がおかしいだろ。ユウトは薬に手を出したことはあるのかしら？ない。関係ないわよ、やっぱり。いやー、ちょっと待って、もう、え、いや、なんかね、ちょっと俺今ね、すげえことを考えついちゃったというか、もうさっきからね、ちょっと片隅に置いてたんですけど、今ちょっとね、ミユが薬に手を出したことっていうところにこう言及したことでね、ちょっとなんかあれって思っちゃったんだけど、最初からっていうか、ゆうとくん、え？っていうことなのかな。まあちょっとあんまりここでは言いませんけども、俺の知らない間にってこともあるかもしれないじゃないか。いや、でもそうだとしたら、なんで今までねえ出てこなかったんだろうな、その因子が。誰がそんなことするのよ。寮の誰か、それとも学院の誰か、それとも風紀班の、それとも扇先生が、優斗が入院している間に。いや、ちょっとさ、あのさ、ミウさん、誘導しないでくれ。あ、でもそうだよ、誰がそんなことする。確かに扇先生もな、そんなことする理由はないよな。何なんだろうな。それも考えにくいか。そう思う。そもそも L で複数能力の使用ができるようになるなら、とっくにもっと大きな事件に発展しているとは思わない？そうだな。少しは落ち着いてくれたかしら。まあ、ありがとう、ミュウ。どういたしまして。じゃあ、聞き込みを続けるわよ。いやー、一つの可能性が消えてないんだよ。あのね、ミュウさん、いろんな可能性を消したようだが、逆に可能性が消えないことがあるんですよ。了解。ちょっと待って、怖いな教授、これは。ん？あ、未大寺。君が欲しがっていた来館スロープの血液だ。いやいやいや、声よ。声よ、なんかちょっとなんかね、白髪のなんか博士みたいな声してるけど。君が欲しがっていた来館スロープの血液だよ。来館スロープのね、まさか、どうしてそんなものを。マジか、この教授で蓮沢だよね、多分ね。え、ほう、
君は私の言うことが信じられんというのかね。そういうことではないと思うけど。申し訳ありません。そういう意味ではなく、つい驚いてしまって。いきなりね。まあよい。これいつの話だ。今これで逃走の際に置いてきてしまったデータがなくても研究は進められるだろう。ああ逃走、え、研究は進められる、え、ってことは蓮沢教授は今この島にやっぱりいるってことだね。この教授っていうのが本当の蓮沢教授だったらね。はい、むしろこれがあればあんなドラッグもどきに頼る必要がなくなります。教授はこの血液をどうやって、知りたいかね知りたいかねじゃないよ。ぜひ。君は相変わらず人に物を聞くときばかり率直だないいじゃないですか、知的欲求にね、素直で。実はな、この島には本物の雷管スロープがいるのだよ。生きて普通に生活している。まあねまあねいや、あの他のルートやってるんでわかるんですけど、そのはい、まあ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 普通に吸血鬼軍がですか。そうですね。そうだ、かわいそうなことにまだ己が雷管スロープであることを自覚していないのだよ。己の力に疑念を抱きつつも、ただの吸血鬼として日々を過ごしている。吸血鬼の王となるべき存在だというのにな。まあな。未大寺君、彼らをどう扱うかは君の手腕に任せる。好きなようにやってみたまえ。彼らね、まあ、彼じゃなくて彼らね、重要だよねここね。ありがとうございます教授、そのご好意無駄にはいたしません。期待しているよ。あーなるほどね。ただどうするよ、未大寺にそんなこと伝えたところでな。いやでも、鑑識の、鑑識からの報告によると、どうやらエルは雷管、雷管トロピーの頭文字らしい。ごめん、なんか今ちょっと見えなかった。あの、ルビが。雷管スロープになることを示すその言葉は、精神医学の分野では、老化妄想などとも訳される。ああ狼化の妄想？エルを使用した吸血鬼たちは、さながら雷管スロープになったような高揚感でも味わえるのだろうか。そんなことを、で思い悩んでいる場合ではなかったが、雷管スロープにまつわる名前がこう日頃から耳に入ってくる状態はさすがに俺の精神を参らせていた。まあそのゆうとくんって孤児院で暮らしてたんですよね。ちょっとなんだろうなまあ突然ね突然今孤児院の話したんだけど、ちょっと気になるよねそこら辺の話も。おかげで俺自身のことをリオに話そうという考えもこの事件によってすっかり無産してしまっていた。おかしな話になってきたなおかしな話になってきたな。淡路さんから上がってきた最新の報告書に目を通してチーフが難しい顔を見せた。蓮沢の件、何か進展があったんですか。進展といえば進展だが、これがつながるとすると蓮沢は今回の件には関係がないのかもしれない。どういうことでしょうか。蓮沢が最後に目撃されたのは4年前、開発地区にあった建物付近でのことだ。だがその建物はその後に全焼している。この全焼した建物というのがまた難物だなどうやらアクアエデンの体制に異を唱える過激派のアジトだったらしい。はあ、なるほど。地下階に何かの研究施設があったことは分かっていて、出火場所もその地下階からだったようだ。証拠隠滅？
だが非合法な施設だったため、そこに出入りしていた人物も正確なところは分かっておらず、発見された焼死体から何名かが割り出されたに過ぎない。その中に蓮沢がいたかみたいな。では蓮沢は、自分の研究さえできれば政治信条は問わない蓮沢自身の姿勢と、その当時公的機関での研究メンバーから外されていたことを踏まえれば、この反体制組織の研究に組みしていた可能性は高い。そしてこの最後の目撃証言以降、どこにも姿を現していないということは、まあ死んだって考えるのがまあ筋というかまあそう考える方がいいよねって感じだよね。その火災に巻き込まれた可能性が高い。確かなことは言えないが、身元不明とされた焼死体もかなりあったからな。それとこの火災で発見された焼死体の中には、焼かれる前に殺されていたものもあることが分かっている。焼かれる前に殺されていた、そういうのも分かるんだな。まさかそれにも未大事が関与。未大事がロシアから帰国したのは2年前のことらしい。火災があった4年前にも帰国していた可能性もあるが、少なくともその記録はない。2年前か。2年前に帰国した理由は、参加していた研究プロジェクトが予算の関係から頓挫したからのようだ。へえ、参加してた研究プロジェクトが、ああまあそうですね、エリナのルートの方でね。はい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 。それで蓮沢が今回の件には関係ないという話になるわけですが、ですか、未大事が帰国した頃にはすでに死んでいたと。まあそうですね、あのエリナのルートの方では、まあちょっとネタバレになるかもしれないけど、あのまあ、途中からね、研究はされなくなったみたいなね、感じにはなってたんですが、まあちょっと秘密裏にね、とはいえこうやってましたみたいなね、そういう感じではあったんですよね。だが蓮沢の研究していたデータは何らかの形で未大事が引き継いだ。あ、違うわ、あのね、吸血鬼の研究はしなくなったけど、ライカンスロープだけはやってたみたいな感じだよね、確か。隠れてね、蓮沢の研究してたデータは、まあそうだろうな。その反体制組織というのはどうなったんですか。その手の組織なら拠点が一つ潰れたくらいではなくならないと思うんですが。その火災以降、目立った動きは見せていない。殺害放火の可能性も高いからな。組織内での抗争があった可能性もあると見ている。ライカンスロープ因子の研究はその組織が行っていたということでいいんですよね。それは何を目指したものだったんでしょうか。どうやらカリスマとなる存在を作ろうとしていたようだ。まあライカン、まあ王となる、まあ、器じゃないけどな。ライカンスロープは恐怖の対象だが、それ以上に何者にも屈することない王者としての側面もある。まあ確かに。その組織の標榜していた理念は吸血鬼による人間社会の支配だったからな。強力な吸血鬼を作り上げれば旗印になると考えてもおかしくはない。強力な吸血鬼ですか。なるほど、ここら辺はアズサルートに。その結果作り出されたのが吸血鬼用のドラッグというのも、良かったのか悪かったのか。ライカンスロープなんてものが人工的に作り出されていたとしたら、本当にこのアクアエデンをひっくり返すことが可能だったかもしれん。まあそうですよね、確かにね。とはいえライカンスロープ自体本当にいるのかどうか怪しいところだがな。その因子とやらも何を根拠に本物だと考えたのやらそっか、ここの話はもう本当にアズサルートの、まあなんていうかな、パラレルワールドじゃないけどね、ありえたかもしれない、その繰り返すことが可能だったかもしれないよなみたいなところは、おおって感じがしましたけどね。まあそこら辺アズサルート見てほしいけど、本物だと考えたかもしれない。チーフはライカンスロープの存在自体に懐疑的なわけですね。
俺自身が見たことがないからな。おそれに仮に雷管スロープが実在したとしてもだ、そいつが犯罪に関与しない限りは特に関係ない。そんなものですか。俺はすでに人間と吸血鬼の違いについては受け入れてるつもりだ、うん、その上で吸血鬼と雷管スロープにどれほどの違いがあるというんだ。まあ確かに、まあうん、そうだね。もちろんそいつが不法に吸血したり吸血鬼を食らったりするなら話は別だが、そうでもなければ人間とも吸血鬼とも変わらんだろう。いやー、まあ、まあこういう人だからこそこうやってねえ、こういうところの、まあ、責任者にいるんだろうけどなあ、うん、そうですね。さすがチーフ。実際吸血鬼は人間の血を吸うわけで、その吸血鬼を受け入れている人間の立場を考えたら確かに大した違いではないのかもしれない、うん、だが多くの人間にとって吸血鬼が受け入れがたい存在であるのと同時に、同じように多くの吸血鬼にとっても雷管スロープは受け入れがたい存在なのではないか。うん、まあそうだね。畏怖すべき存在というか、しかもそれが人為的に作り出された雷管スロープだとしたら、なおさらその嫌悪感は募るのでは。どうしたムズラ、顔色が悪いぞ。いや、まあな、なかなか難しいですね。当事者になるかもしれないと。いや、大丈夫です。そうか、だがそろそろ疲労も溜まっていることだろう。無理やりにでも休暇を取ってもらわないとならんな。俺は大丈夫です。捜査を続けさせてください。バカ、お前だけの話じゃない。メラやヤライや他の隊員すべてについてだ。まあ休ませたいのも山々だろうけどな。まあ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 、犯人をこうね追い詰めようっていう 時だもんな。まあでもだからこそか、ここのところ全員ろくな休みを取らずに捜査に当たっている。事件の解決も重要だが、それでお前たちに倒られても困るんだよ。困るんだよ。何この、あのちょっと昔のさ、なんかちょっと刑事のなんかさ、なんかあのいい雰囲気を出すなんかねえ、そのなんつうのかな、感じというか。困るんだよつって。おみたいな、あ、刑事みたいな、刑事、まあ刑事みたいなもんなんだけど。それはそうですが、休養を取ることも仕事のうちだぞ。そんなに思い詰めた頭で何が解決するってんだ。はい、たく。チーフは後ろ頭をボリボリと書きながら、自分のデスクから分厚いプリントの束を拾い上げて俺に渡した。何ページくらいあるのだろう。随分とずっしりとした重さだ。ただ休むのが納得いかないというならこれでも読んでおけ。おう、これは二大寺のアジトに残されていた研究資料の一部をプリントアウトしたものだ。おそらくは蓮沢が個人的にまとめていたものだな。本気で雷管スロープを作れると信じていたんだろう、うん、雷管スロープの生態やその能力などの考察が書き連ねてある。研究データから二大寺もこの資料を重視していた形跡があるそうだ。こいつを頭に入れておけば未大事の目的も見えてくるかもしれん。まあ未大事の目的もそうだけど、あのもっと気になるのはそのデータの方だろうな、ゆうとくんからすると。ありがとうございます。おかえりなさい。やべ、癒される。すげえ癒される。ただいま。ただいま。ごめんなさい稲村さん、今日はもうこのまま眠らせてもらうわ。私もごめんね、リオちゃん、明日も早いから。いえ、お疲れ様です。ユートさんも。いや、俺は明日は自宅待機になった。持ち回りで休養を取れということらしい。稲村さんも明日はオフのはずよね。久しぶりに二人でイチャイチャするといいんじゃないかしら。二人でイチャイチャ、もう言い方がいいね、なんか。ミュウの
イチャイチャするくらいはいいけど、うん、エッチなこととかはしちゃダメだからね。なんで釘を刺すんだそこで。あ、じゃあここではしちゃいけないということは外ではいいんですか。俺たちのことはほっといて早く寝てくれ。ほらメラさん、私たちはお邪魔ですって。え、早速ユートのけだものタイムが始まるというわけね。顔を赤くして言うな。だからダメだからね、けだものタイムは禁止だから。けだものタイム、けだものタイムが分かってるんですね二人とも。だから早く寝ろって言ってるだろ。ミウとメラさんの背中を押して無理やり部屋から追い出してしまう。まったく、ミウはもとよりメラさんも禁止しているのは口ばかりで興味津々なのが端々からこぼれているのが、うん、怖いな。あのユートさん、けだものタイムってどういうことをするんですか。何か準備とかした方が。そういうことではないんです。リオさん、そういうことではないんですけど、まあ、まあ、準備は、まあ、ある程度必要かもしれないですね。そのことは気にしなくていいから、とりあえずご飯を頼む。あ、はい、ただいま。パタパタと台所の方に行くリオの背中を見て一つ息をつく。さすがに、けだものタイムするほどの元気は残っていないが、なんなんでけだものタイムって。帰ってきて、台所に立つリオの姿を見ると、それだけで、ほっとするな。もう、だから早く婚姻届出した方がいいんだってもう前回から言ってるけど。なあ。そして、リオが俺にとって心落ち着かせる存在だと認識すると同時に、俺がリオにとってどうであるのかという疑念が巻き起こる。まあさっきのが引っかかっちゃうか、ちょっとね。吸血鬼にとってはやっぱライカンスロープはやっぱ癒される存在っていうのね、ちょっとまた意識しちゃったもんな。ただでさえ、こうして、気苦労をかけてしまっているのに、もしかしたら、俺という存在そのもののせいで、さらなる気苦労をかけてしまう可能性がある。まあ、可能性にしすぎないけどな。人為的にライカンスロープを生み出す研究。それは、俺がライカンスロープではない理由の一つであった、ライカンスロープは全員生まれついての吸血鬼というファクターを突き崩す。そうですね。そうそう。そう、最初はね、そういう風にこう言ってたから、まあ、後々ライカンスロープになることないんじゃないみたいな話をね、まあ、ほんと序盤の、なんだったっけ、まあ、市長とかが初登場したぐらいのところでなんか話してたけど、だからね、まあ、どうなんじゃろうな、みたいな感じだったけど、まあ、でも、あの人工的なっていうところをこう、が、新しい、こう、なんていうのか、考え方として出てきたせいで、考え方っていうか、ね、研究がなされてたかもしれないっていう可能性が出てきたせいで、まあ、それがね、突き崩されたと。そして、たった一度吸血鬼の血を飲んだだけで、吸血鬼化したイレギュラーも、初めから自然のものではない、と考えれば、説明できてしまうのではないか。そっか。まあ、俺もね、そう思ってたんです。もう最初から、何らかの、まあ、ってか、ゆうとくん自体がこう実験の、検体だったんじゃないか、みたいな。っていうね。まあ、病院にもちょっと関わってたし。でもそうなると、リオさんも、どうなんだろうな。ゆうとさん、どうぞ召し上がってください。いや、でもリオさんもなんか可能性あるよな。そうなるとな。え？ちょっと待って。ちょっと待って、怖いな。いやでもそれはないのか。お、うどん？はい、釜玉うどんに蒸した鶏肉とネギを添えてみました。これはうまそうだ。いただきます。召し上がれ。疲れた体にあったかいうどんが染み渡る。やっぱいいね。鶏肉もすごく柔らかい上に味がしっかりとついていて、ただ蒸しただけではないことがすぐに分かった。というかすごくうまい。思わず、俺の嫁にしたい、などと口走ってしまいそうになるが、いや、しろ、もうしろって。お前ら多分、あのね、いや、あと1年か。あと1年待っても多分結婚できる、お前ら。そんなことを口走ったら、まず確実に本気にされるので、今は控えておく。今は。そっか。なるほどな。まあ、そこはちょっと、あれか。もうちょっと、しっかり、先を見据えてって感じなんだな、ゆうとくんは。どうでしょう。勢いで行くのもな。まあいいと思うけど。まあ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 。ほら、ゆうとくんの考えか。てかもう結婚できると思ってんだな。すっごく美味しい。
よかった。あ、もし足りなかったらもう一玉作りますよ。ヤライ先輩とメラ先輩食べてくれませんでしたし寝ちゃったもんなじゃあもう一玉もらうとするかな。はい、では早速ご用意しますね。なんだかこうしてリオを見ていると、ライカンスロープだなんてどうでもいいことのように思えてくるな。リオにはあんな薬のこともライカンスロープのことも関わってほしくなんかない。だがもし俺自身が本当にライカンスロープだとするなら、俺こそがリオに関わってはいけない存在なんじゃないだろうか。俺ではリオを不幸にしてしまうだけなんじゃないだろうか。いや、あのね、リオさんってね、はい、あ、チャプター7の5になったね。はい、ということで今回はここまでにするんですけども、リオさんって他のルートでは全くね、情報が出てこなかったんだよね。で、今回このルートをリオさんルートに入ってね、まあそれは当然なんだけど、リオさんのね、出身というか過去っていうのが明かされたことで、その吸血鬼になった経緯とかね、なんでこう吸血鬼になってここにいるのかみたいなところが全部明かされたわけじゃないですか。そうで、もう多分何かしら関わってくるよね、このユート君と境遇が似てるとかさ。いやー、ちょっとなんか怖いな。でも扇先生がどう関わってくるかだな、そう考えるとな。はい、ということでですね、今回は以上にしたいなと思います。まあこれ以上言うとね、ちょっとまあ他のルートのねネタバレもちょっと しかねないので、はい、ここで止めておきますが、まあそうだね、かなりちょっと引っかかる部分が多い回ではありましたね。はい、まあ次回もぜひぜひお楽しみに。ということで以上です。ご視聴ありがとうございました。ぜひぜひチャンネル登録の方ももしよければよろしくお願いいたします。それではバイバイ。